さあやってまいりましょう。手持ちのつもすべて紹介しておりまで終わります。続きましてはペリー、もうフィニアスとファーブっていうね、もうなんか存在すら知らなかったっていう作品が出てきて今困惑をしているんですけれどもね。はい、まあとりあえずやっていきましょう。でまあこの子に関しては結構初期からいるツムな気がしますね。使ったことが正直ないんで、どういうスキルなのかでも、まあ、数箇所まとまって消すっていうことなんで、あ、そういうことね。はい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 。15個くらい。なんかボコボコボコって結構可愛らしい音が鳴りましたね。うん。まあ、初期系のツムはやっぱりね、もう残念ながら高得点を狙うのは難しいっていうことなので、まあ懐かしみながらね、やっていくことにしましょう。ポコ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 。ね、可愛いよね。11個だもんね。今、スキルレベルがいくつだったのかな。スキルレベルがもし SS とかだったら、まあ11個納得だったりするんですけど、これが S 以上とかだったら11個ってさすがにやばくなってなるんですけど、ほい。余ったもんね。スカーが気になるな。スカー、スカー。スカーはね、ジェレミー・アイアンさんがね、演じた6、え、リピーターアフターミー気のせい。6はさすがにひどいな。初期積むとはいえね、ポコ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 、やっぱ10、そうそうそう、なんかそのくらい消さないとあれでも2つできてるけど、7個とか8個で消したってことになるのかな。ほい、ポコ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 、ほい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 、16個、うん、っていうことっぽいですね。はい、まあちょっとこの子でコンボ数とか、それから、なんだっけ、ポイント、それからコインを狙うっていうのは若干難しそうですね。ポコポコポコポ。7個かー。はい。まあね、素点で100点いかなかったんでね、なかなか厳しいんじゃないですかね。はい。ということで、そんなツムを使わせていただきました。ペリー。作品名忘れちゃったな。はい。ということで、また次回お会いしましょう。バイバイ。